そういえばこの間、カミーとか聞いたけど、ギーゴのあれ行ったんでしょ？行ったよ、秋葉原に。なんかやったの？え？いや、行った時にはもうほぼなかった。言ってたわ、カミーとも。何にもなかった。あら、仲いいね。いや、そもそもその日、天月さんのライブに2人で行こうってなって、言ってた言ってた。神戸くん言ってたかわかんないけど、神戸とひなのとツーショットしてたよ。え、聞いてないそれは。え、それは聞いてないんだけど。嘘でしょ。ツーショットしてたよ。マジかよ。なんかみんなの写真は撮ったみたいな。その階段上がっていくたんびになんかその一人一人あの壁に飾ってあったから、そのみんなのは撮ったよって言ってて、ひなのとツーショットは聞いてないわ。おもろかったよ。同じ格好してた。何同じ格好って。そのひなの の、うん、その立ち絵のポーズあるから、同じポーズで撮ってた。キモ。キモや。キモ。カミーとやってんね、カミーと。その話、さすがに本人はしないか。そう、本人はしないから。しないか。もしかして出される街だった。うわ、俺はポテーテーってことですか。お前多分現場でニヤニヤしてたんじゃない。うん、俺だって俺が写真撮ってたもん。もうニヤニヤしながら撮ってたんだろうな、想像できるわ。めっちゃおもろかった。厄介オタクだもんな。ガチでよかった。キモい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 。全然まだ残ってんもん、写真。いつかある日のためだけにね、もう。え、ちょ、こっそり見せてよ。こっそりこっそり見せてよ。こっそり、ま、こっそりになってないけど、全然。ここはもう配信上で話してるから。送ってくれてる。え、もう見た。すげえ、ガチでひなのと同じポーズ撮ってる。はい、いいやん。まあ、あの神と本人には言わんとくわ。見せてもらったなんて。もう墓場まで持ってって。お前ら墓場まで持ってこうな。ダメだよ、ギルさんがあの私に送ってたって言っちゃダメだからね。